どうもこんにちは。今日ちょっとフォレスターのドアのへこみ修理ちょっとご紹介させてください。このようなへこみデントリペア一番得意としてるんですよね。これを道具1本で裏側から押し出してこのように直していきます。傷ちょっと残っておりますがへこみはなくなります。どうぞ。ドアパンチの被害、デントリペアにお任せください。どうもありがとうございました。スタッフも大募集中です。